今日はですね、新作スマートフォンゲーム、スプラッドゴー。こちらやっていきたいと思います。怪しい匂いがプンプンしております。でもね、ちょっと実はね、何気に楽しいんですよ。やり込んでます。さあ、何からやっていこうか。バトル、行きましょうか。さあ、武器がね、いろいろ選べます。どっかで見たような武器なんだけど、どれがいいかな。購入か。いきます。さあ、どっかで見たようなゲームなんだけど、ルールもね、まんまどっかで見たようなゲームです。そうです、塗った面積で勝敗を競い合います。さあ、これがついにスマートフォンで遊べる日が来たとはね。さあ、いくぜ。潜ります。ちょっとインク切れがね、注意だよね。さあ、ちょっとね、視点がね、3D ではありません。これがいいのか悪いのか、まあ微妙っすね。なんとも言えません。さあ、潜って、でこのね、インクを当てて、最終的にはね、この塗った面積で競うんだけど、倒せます。もちろん倒せますよ。よし、倒した倒した。俺が倒したわけじゃないのか。さあ、あとはとりあえず塗り広げるわ。あとね、スキルも使えます。あ、打ち合い打ち合い、あー、やべやべ、潜ります。シュールだよね。でもね、意外とハマるんだよこれ。潜ります。意外とハマるんだよね、意外とね。よし、打ち合い打ち合い、あー、よし、だぜ。取ります。勝ちたいね、やっぱりね。もうこれからの FPS はこんな感じ。これはセーフなのか。以前ね、なんか中国の方でね、スプラトゥーンのパクリゲーがね、任天堂に訴えられましたけども、これはギリセーフなのか。まあ一つのジャンルということでいいんじゃないの。さあ、塗り広げます。むちゃむちゃシュールだよね。でもちゃんとしてるよね。ちゃ、あ、やべ、これ使う。これなんだこれ、カーリングボムみたいな。潜ってやがる。あ、打ち合い打ち合い。カーリングボムみたいな、はずねえぞ。打ち合い打ち合い、潜る。インク切れがね、危険です。お、あと13秒、勝てるか。どうだどうだ。あ、いい感じで勝ててます。簡単そうに見えてね、結構難しい。ゲームオーバー。さあ、どうだ。おー、いったぜ、62%。どっかで見たような、どっかで見たような、思い出せません。どっかで見たようなね、日本のね、ゲームに似てますけども、まあでも似てるゲームなんていっぱいあるから。最近のさ、バトロワの FPS なんてさ、みんな正直ね、 PUBG が元祖なんだろうけど、みんな一緒じゃないかっていうね。だからまあ楽しければいいんですよ。